はい。そっちから行くのか。こっちじゃなくて。いや、どっちでも行ける。左から行っても、こっちに合流してます。森さん、もしよければツリングを。はい。あ、そこです。そこを持つといけます。もうあとズビズビで。いや、ナイスです。あ、取れた。あれ、リードないですね。最後。行きますか。途中まで。そっちから回り込むの。やりますけど、一回下りになると、あれですね、流れてないから。そうですね。もう、厳冬の枯れ沢って感じですね。あ、染み出してる。この絡みで行った方がいいかな。そこの真ん中ですね。よいしょ。結構きつそうだな。入りますか。あ、すいません。これました。近藤さんが言った通りに。すごいですけど、多分森さんきついですよ、狭いんで。キャッパのある方は。あれ、ハーケンは打ってないですか。あ、打ってます。ああ、じゃあそこに俺はあぶみで行くかな。あ、打ってるんですけど、半分ぐらいしか入ってないんですよ。ああ。あ、これか。ああ、足が上がんない。頑張ります。足が上がんない。頑張頑張頑張ナイス。これ
ハイステップだから一番苦手なやつですよね。するやつですよ。もうハイステップじゃないです。膝です。足が上がらないんで。よいしょ。ありがとうございます。はい。よし。あ、めっちゃ日出てきた。いい天気。おお、晴れてきた。でもここはなんかね、日が当たるのはやっぱ来月だけ。あ、太陽の角度があるんですそう、ね。角度がね。でもどっかで登るんだよね。ここじゃないっけ。あ、いや、ルートじゃなくて、ルートじゃないのかな。誰かがこう、ここまで行ったんじゃないですか。上まで。ああ、こっからだ。上、そっち抜けるしかないもんね。そうだね。で、そっちでこう、ジグザグに。うん。で、あの先端に抜けんのかな。そうか。こんなルートをやってる人がいたんだ。枯れ葉がついて口に。それでツルッツルするんですよ。抜けられそうですか。はい。続いてる。取れないです、このゴミ。でかっ。そんな必要。必要ないです。そう。岩なのかゴミなのか。まだまだ続くね。こっちは何？こっちに抜けますあ、ね。こっちかな、じゃあ。でも、つながるとは思うんですけど、こっちの方が安全っぽいかな。寝れるか。思いっきりシャワーじゃないですか。よいしょ。ここもそれなりに厳しそうですよ。おお、ナイス。なんか上が見えちゃいましたよ。これが見えちゃいました。面白かったですね。おお。水量が全く変えないですね、ここ。あ、道路があるけど、トンネル繋がってないんだろうな。絶対無理。これはいいゲレンデになりますね。そうですね。すごいな。
ここに洞窟がある。ああ、本当だ。すいません、お待たせしお疲れ様でした。ありがとうございました。ました。いや、あのルンズ、すごいです、フリーで。フリーであそこ行くのはすごいですよ。結構落ちてた可能性ありますよね、やっぱね。いやー、しない方がいいですよ。